イニエスタが超豪華メンバーと日本で引退試合を開催。株式会社スポーツ&ライフは12日、10月に現役引退を発表した元スペイン代表ミッドフィルダー&アンドレス・イニエスタの日本での引退試合が12月15日に味の素スタジアムで行われることを発表した。この引退試合はエルクラシコとして知られるバルセロナ対レアルマドリーの OB マッチとなり、両クラブに所属したレジェンドが日本で対戦する。以下、現時点の参戦選手。メッシはまだ現役。フィーゴ来るのか。ロナウドはさすがに太りすぎて動けないから呼べない。これだけのメンツ揃えておいて味の素スタジアムでやるの？フィーゴは前後半でチーム変わるの？サビオラもな。バルサレジェンドにロナウジーニョ欲しいなこれ。ロナウジーニョやらロナウド、リバウドあたり入れたら主役のイニエスタのポジションがなくなるというモロ派の剣。クロースは来ないんか。モロ世代だわ。見に行きてー。シャビとイニエスタが揃うだけで胸熱。プジョルとかピケとかロナウジーニョ来ないかな。レアル側もベッカムとかジダンが欲しいよな。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価ぜひお願いします。